5月30日月曜日、いよいよ今週も始まりました。僕の今日のメルマガのテーマは、戦略的な LINE 公式アカウントの活用は YouTube 戦略を10倍加速させる。こんなテーマです。YouTube と LINE 公式アカウント、非常に相性がいいんですよね。メールマガの中でも書きましたが、例えば、この一斉配信、個別配信の中に YouTube を使う。こんなこともできますし、YouTube を見て、この LINE の登録来る方というのは、非常に相性のいい方が多いわけですね。ということで、LINE 公式アカウント、YouTube と非常に相性抜群であります。6月14日、岡山で、LINE 公式アカウントのセミナーを行います。ぜひですね、オンラインの視聴もできますので、勉強したいという方はぜひメッセージの方を送っていただきたいと思います。